うしよう。ちょっと味見してみよっと。ほえ？こんにちは。ゆきとさん。素晴らしいですわ。ほえ。ゆきとさん。
ちゃん。はにゃーん。えへへ。
ほえほえクローカード？さくらと一緒にレディース！えへへ。いやー。ほえ？クローカード？ほえ？なやさくら。これってやっぱり。わあ。さくらちゃん、あれ？
ほえ？ほえ？フラワー。
生なんておらへんで。ほんと？ほんまや。ほら見てみ。よかった。驚かさないでよ。これって骨董品かな？ワイにも見せてみ。早く隠れなきゃ。誰かに見つかったら大変だよ。この本面白いな。あれ？さっき読んだところとお話がつながってない。ページを間違えちゃった。どないしたん？なんか変な音が。大丈夫やで、さくら。落ち着かなきゃ。